森林浴、心と体を癒す自然セラピー、宮崎義文著の森林浴第2章、日本人と自然の関係。まあこの辺りが宮崎さんが好きそうなところなんだけどね。日本の元旦の NHK で生物学者の日高俊孝先生、私の大学時代の生物学の先生と華道家の川瀬俊義、見談がありました、お話がありましたと。ヨーロッパにおけるフラワーアレジメントと違い、華道では生き終わったあと生けた花に対して礼かっこお辞儀をするのですと。まあね、まあ完全に日本のこういう自然に対する感覚っていうか、こういうね樹木生物に対する考え方っていうのはね、本当になんか、まあ、僕も特別だなという感じはするんだけどね。フランスの家庭でフラワーアレンジメントを褒めたらどこが良いのか聞かれて困ったといい加減だからね、日本人っていうのはね、なんとなくああいいねみたいな感じで言うからね、要するに悪く言わないっていうかね、何にでも対してもね、まあ、そういう生物そのものがいいわけだからね、いちいちそれがこういうアレンジがいいんじゃないっていう、その手法よりもその生物そのものがいい、生物をそういうふうに扱うということ、要するにあのフラワーアレンジ、要するに生物を相手にする、対象にするっていう、この向き合うというね、この姿勢が、日本人は良かれ良しとするっていうところがあるからね、そのアレンジの良さとか技術とかそういうものっていうよりもね、まあそういうのがあるのかもしれないよね。日本人独特の自然観を示していると感じる。2人が科学者と華道家という全く異なる分野に所属しているにもかかわらず、人と自然の関係について同じ考え方をされる。まあね、日本人って本当に独特だと思うよね。要するにこういうね、庭なんていうのもある意味ね、日本庭園というだけあって独特特別という感じはするしね。日本文化における自然、花と自分の命や容姿を一体として捉える歌が多い。小野小町、要するに照らし合わせるわけよね、植物とかね、自分をね、それができるのよね、日本人って。東京大学名誉教授の渡辺正夫、西洋の場合、西洋社会で信仰されてきたキリスト教に従って天地万物は全て神の秘蔵物であって、その中で人間だけは特別な秘蔵物であるとして、人間とそれ以外の秘蔵物との間には歴然たる一線が引かれてきた。まあそれはまあ僕なんかも感じちゃうけどね、要するに自然、僕が自然なんだよね、要するに。日本では自然の中にある人間である、自然の中にある人間じゃなくて人間が自然なのよね、僕の感覚で言うとね。生物だからね、要するに生き物、単なる動物でしかないわけだから、要するに自然の一部でしかない。それが自然の一部の生物が、まあ、いろんなことをやってるっていうだけであって、で人間だけじゃなくて鳥だっていろんな巣を作るしね、動物だってあの熊だって穴の中入って生活するわけだし、一つのそれは技術といえば技術だからね、こうやって家建ててね、あの住んでるのと同じようなライフスタイルだからね。森永春彦のそのエッセイの中でって、それは知らないけど、まあ英語と日本語の、答え方の違いね、
イエスとノーの答え方の違い、西洋では要するにその後の否定文 It isn't みたいに否定文だったら No it isn't Yes it isn't とにはならないと、これが絶対的と、相対的という意味でね、西洋的絶対と東洋的相対、まあこういうとこはじゃあ森林浴は日本人だけなのって考えちゃうよね。違うでしょって。っていうかそれじゃダメなのよ。日本人は特別だから日本人しか森林浴を、味わえないとか森林浴の効果は日本人にしかないっていうのは間違いなのよ。っていうのはなぜかっていうとアロマっていうアロマテラピー、アロマセラピー、アロマテラピー、ハーバルセラピーというものがあるわけだから、つまり植物から恩恵を受けようというね、フィトセラピーとかあとなんだ、まあいろいろあるわけだから西洋には西洋なりのね、うん、だから要するに森林セラピーも自然セラピー、まあ宮崎さんが言ってるね自然セラピーも要するに日本人だけのものじゃなく世界万物のものであるみたいな風に広げていかなかったらマーケットが狭くなるからね、マーケットを広げる意味でもそういう風に西洋人でも OK ですよっていうふうにしなきゃいけないと思うんだけど、どうなんでしょう。要するにフィトンチッドだのよ、いつも言ってるけども、植物が出すフィトンチッドと、まあ、フィトンチッドっていう考え方もソ連と日本しかないって言うんだけど、まあ、植物性の揮発物質と、あと光合成によるピュアな酸素、要するに空気清浄化ね、二酸化炭素を吸って光合成によって酸素を出すことによって空気が清浄化されている、まあ呼吸によってもね、人間が呼吸肺で呼吸する呼吸はあまり空気が清浄化されているのかどうなのか、要するに酸素を吸って二酸化炭素を出すわけだから違うものを出しているわけだから、要するに細胞内でね酸素が二酸化炭素になってその二酸化炭素になったものを出しているわけだから、きれいな二酸化炭素を出しているわけだよね人間だってね。植物は光合成という特別なことができるんで、人間動物と違ってね、で光合成で酸素を出せる、要するに二酸化炭素から酸素に変化化学変化をさせてきれいなピュアな酸素を出せるっていう、でも植物は呼吸もしてるんでね、人間と同じように呼吸もしてるんで、酸素を吸って二酸化炭素も出してるからね、そういう化学変化もやってるし、うん、まあ、酸素二酸化炭素ピュアになるきれいになる浄化するっていうか、まあ、酸素は酸素だし二酸化炭素は二酸化炭素だからね、その汚い部分なんていうの、化学物質から何から浮遊してるわけじゃない、光化学スモッグみたいなね、それは吸わないしね、人間も、人間は吸うか肺にたまるんだもんね、人間の方が浄化してるのかな、動物の方が、まあ、これは葉っぱに付着するっていうのがあるけどね、植物の場合はね、なんとも言えないな、まあ、でもフィトンチッドっていうのは揮発性物質はね、植物は出している、それによって人間が救われる部分があるっていうのはね、それは日本人だろうが西洋人だろうが関係ないわけよ。だからそれが森林セラピーだと僕は思って、森林セラピーというか自然セラピーというか森林浴だと思ってるけどね、日本の地理、およそ北から南まで3000キロ、人口密度が人口密度の最も高い国の一つ、日本はね。でも日本の総面積の 69% を森林が占めていると、だから一極集中なのよね、都市にね。あ、面積によ、面積に対しての人口密度だからね、人口密度が高い国の一つでもありながら面積は、森林面積は 69% と、スウェーデンとフィンランドと同じようだと、日本の木の重要性、杉、松、
待つは待つを意味し、ウェイトね、待つ、ウェイト、神の魂が天国から伝わるのを待つという意味合いと言われている。そうなの。竹、成長が早い、強い生命の神秘、桜、儚く美しい命、盆栽、ミニチュアの鉢で成長するミニチュアの樹木の技術は7世紀に日本に伝えられましたって。どこから伝えられたってこと、どこって書いてないよね。また中国、韓国っていう、あれ、あれな話なのかな。中国で盆栽とかって分からん。日本における自然セラピーの研究、うん、これがすごいよね。都市環境によるストレス軽減を目指して農林水産省と文部科学省から競争的資金を獲得、別に補助金というかね、助成金というか研究費をね、科研というのかな。2004年に文部科学省と農林水産省から自然セラピーに関連した大型研究予算約3億円を獲得、さらに政府の補正予算によって追加研究予算2億円を獲得。人工気候室を作成したことにより研究が飛躍的に発展しました。だから5億税金よ、完璧に税金を使って、まあこれは自然セラピーに関するってなってるけども、要するに森林セラピー、2004年に森林セラピーができたからね、森林セラピーが2004年に生まれたから、まあ、それに関連してっていうことだと思う。だから森林セラピーの研究もこの5億円の中に入ってると思うし、森林セラピーとか、あとなんだ、森林セラピストセラピーガイドみたいな、登録商標がだからね、これはね、だから商標を登録するのにもこの予算から使われてるのかもしれない、税金からね。ここら辺は確かじゃないからね、僕が推測してるだけの話だから何とも言えないけれども、だから僕はもしね、こういう税金補助金とかでこういうお金で登録商標したんだとしたらだよ、だとしたら、もうそれはもう国民のものなんだから誰でも使っていいっていうことになっちゃうんじゃないのとか思うけどね、日本人はね、日本国はね。日本の生理計測メーカーは脳活動と自律神経活動計測のため世界で最も先進的な機器類を開発、まあ、これだよね。屋外でもそういうものが計測できるような機器ができたっていうのがね、これまでの私たちの研究、日本においては森林セラピーだけではなく自然セラピーにおいても科学的なデータを提出、公園セラピー、木材セラピー並びに花器盆栽セラピー、こんなのやってたんだろうね、まあ、僕は公園セラピーってもうホームページ作ってねやってるからね、似てるな。自然セラピーって僕ホームページは作ってないかもしれないけど、あったかな、公園セラピーっていうのはね作った。でまあ、誰も検索して見る人いないと思うけど、でも公園セラピーって要するに浜松中公園、佐野陸公園みたいな、まあ、森林公園も公園だからね、まあ、いいんだけども、でも要するに森林セラピーってなると森の中入って、要するに佐久間とか三作坊とかすごい森の中入って、自然林で天然林の中に入ってみたいなね、感じがしちゃうのよ。だからそれじゃなくて公園の森でいいのよ、浜松城公園の森でいいのよ、佐野陸公園の森でいいのよ。だからそれが森林浴セラピーというふうに僕は名前をつけてね、森林浴ってなるとそんな山奥まで行かなくてもいいみたいなイメージがになってくるのかなという意味で森林浴、近場のね、もっと分かりやすく公園セラピーっていう名前も僕も使ってるんだけどもね、木材セラピーでは45のうち30が、宮崎さんの研究室から提出されたって。
いっぱい論文だ書いて出してんだね。2007年から木材セラピーに加えて公園セラピー、花器盆栽セラピーなどを含んだ自然セラピーにおけるデータ蓄積も行っています。2007年からやってんだ。早いね。僕なんかよりも全然早いわ。知らなかったけどね。脳前頭前野活動の沈静化、交感神経活動の低下、副交感神経活動の高まりなどによる生体の生理的リラックス効果を報告。だから結局森、人んちっとうんぬんかんぬんっていう森林セラピーとまた別の部分なんだよね。こういう生理的、副交感神経だとか交感神経だとかっていうような計測っていうのは人んちちょっと関係なく起こるわけよ。要するに緑の、植物を見るとね。だって盆栽花器でやってんだから。ヒノキの盆栽、バラ、オレンジの嗅覚刺激、観葉植物植え替え実験。フィトセラピーってね、あるのはね、全部こういうの取り入れてるよね。あと、セラピー、じゃない、ガーデンセラピー。ガーデニングをしながらっていうセラピー。これ2章が終わりと。なんか、あんまりあれだな。なんとも言えないけど。この章はね。だから森林セラピーっつってもいろんな要素がありすぎちゃって、要するに僕なんかの場合はフィトンチッドとかそういうところに注視してる部分ね、要するに、空気に包まれると、フィトンチッドのたっぷりの空気に包まれるというのが森林浴、よく浴びるね、浴びるっていう。でももちろんね、視覚的なものも浴びてるし、嗅覚的なものも浴びてるし、聴覚、要するに、野鳥、鳥の鳴き声、それから葉っぱがね、風になびく音、触覚、木の肌を触ったりとか、葉っぱを触ったりとか、五感、そして第六感、スピリチュアルなね、感覚っていうのが森の中には、もののけ姫とかってね、ジブリの映画でもあったけれども、要するに森にはもののけがいるという感覚が昔からあったわけよ。森にはもののけがいると。もののけっていうのは、なんていうの、お化けっていうか、要するにね、おっかないものっていうのは、やっぱスピリ、第六感の感覚なのよね、と思うのよ。だから熊がいそうっていうふうに感じるのと同じように、昔だったら狼がいそうっていうように感じるように、その第六感的感覚を研ぎ澄ませておかないと、本当に危険なわけよね。危険な目に遭っちゃうわけよ。だからもちろん匂いで感じるとかね、そういうのもあるんだけども、それプラス第六感的なところで、あ、熊がいそうとか、あ、狼がいそうとかって、自分に危害を及ぼすような動物がいそうだっていうね、それがあるかないかでね、森の中での生活というのは変わるわけよ。で、なおかつそういうストレスの低減にもつながるわけよね。そういう第六感的なセンスを持ってると、ストレスを少なく済ませられるわけよ。要するに早く気づくからね。人よりも危険を、リスクを早く感じられるから。だから森に、行って森で生活できるようになるっていうのも一つの、森林セラピー的なものなんだけども、ただね、それは難しいよ。今井美智子さんが言ってたけどね、要するに義務教育で教えてるのは、人間社会の中で生きる方法を義務教育で教えてるけれども、自然界の中で生きる方法を教えてるわけじゃないと。だから自然界では生きられないんだと、義務教育を出てもね、って今井美智子さんが言ってたんだけど、その通りなのよ。だから義務教育で、学校で、教育委員会の中で勉強してるのは、あくまでも人間社会の中で生きる術を勉強してるんであってね、自然社会の中で生きれるかって言ったら生きれないわけよ。だからそれはもう自分でオリジナルで独学でやっていくしかないわけよね。まあもちろん生まれてね、群馬県の上野村で生まれた人間にしてみれば、
花から野生的なものを持ってるっていう人もいたりするかもしれないんだけどね。生まれた環境、育った環境によってはね。都市で育った人にはそれは無理よ。で、つくづく思ったのはね、本当ね、阿寒観光協会の中で、まあ、ツアーデスクって、まあ、デスクでね、ガイドが4人いたのかな、あの時。4人ガイドがいて、で、一緒に研修して、まあ、ガイドができるようにスキルアップして、で、実際ガイドするっていうような、まあ、1年間僕はそこにいて、そういうツアーデスクでやってた、4人を見てきたんだけどね、そのガイド候補生となるね、4人を見てきたけども、やっぱりね、野生的なね、センスってないよね。ない人はない。特に、都会で育った若い女の子みたいなのはね、野生的センスっていうのは欠けてるなと思ったもんね。まあ、そのね、阿寒観光協会だから、阿寒湖畔でやってたんだけども、阿寒湖畔で生まれ育ったっていう人も、なんかあんまりセンス感じなかったもんね。野生的なセンスがね。野生的なセンスが、まあね、こっちの方はあるんだけど、野生的センスのこっちの生き延びるサバイバル的な感覚がないっていう感じがしたね。まあ、お土産屋さんでね、アイヌコタンのお土産屋さんで育ったっていうのもあるのかもしれないけど、サバイバル的な野生的な、センスっていうのは感じ、まあ、あんまり感じられなかったっていうね。釣りをやってる人とか登山をやってる人の方が感じられたね。あちこち山登ってる人とか、それからなんだ、毛針でフライフィッシングやってる人とかね、その人の方がなんとなくね、サバイバル的なセンスがあるのかなという感じがしたけど、まあ僕もどっちかっていうとね、まあボーイスカウトでね、小学生からね、いろいろ、まあ自然の中とかキャンプとかでいたから、自分ではね、野生的っていうか、まあ、生き延びるためのね、要するに五感も六感、六感って言ったってその幽霊が見れるとか、見えるとかそういうのじゃないよ。なんとなく嫌な予感がするとかっていうようなね、森の中でね、自然の中で。そういう感覚はね、まあ森の生活があったからね、僕の場合はね、林業でね、林業で15年、16年とか、要するに、毎日365日の間の300日ぐらい森の中で生活をするみたいなのがあったんで、まあそういうので、まあそういうセンスがまた蘇ってきたという、子供の頃にあったものがまた蘇ってきてね、そういう感覚が生まれ、要するに身を守るためにはそういう感覚を研ぎ澄まさなきゃいけないというふうに思って出てきたのかもしれないけれど、だからまあ、ずっと森に長くいれば、そういうセンスは出てくるのかもしれないよね。要するに危険な目に遭えばね、森で熊と会ったり、鹿とばったり出会ったり、熊と出会ったり、北海道の場合はイノシシがいないけども、まあ、そういうので、僕の場合会ったりとか、なんだかんだ、それからそういう話を聞いたりすると、まあ、匂いもね、僕、鼻がいいんでね、すごくね、動物の匂いがするとかっていうね。やっぱ鼻がいいっていうのはね、大事よね。その森の中で生きるには、鼻が敏感な人っていうのはね、大事だと思う。まあそんなところで、森林浴、心と体を癒す自然セラピーの森林浴。